おい止まるな。迷子になっちまうだろうが。これは。そりゃこうなるに決まってる。壁が破壊されちまってんだからな。お母さん、お父さん。おい、何のつもりだ。住処を失った人の表情がよく拝めるな。あれがお前らが切り捨てようとしてる顔だ。お前らの望みが叶って壁の中を巨人で満たすことに成功すれば、みんな巨人のくせえ口の中で人生最悪の気分を味わい、その生涯を終える。人類全員仲良くな。